はい、どうしようです。ジョンでーす。佐藤でーす。今日の企画は、不器用クソ男子の分かりづらい色彩なんでクソつけたか聞いてない多分知らないさっき守ったろありがとうなるほど、まあ大人気シリーズの不器用男子シリーズでございますけれども、はいはい、まあ今回はね、付き合う前ですね、はいはい、まあなんか不器用男子やからちゃんとやっぱストレートにあんまできてないんじゃないかと、はいはいはい、ないよ。まあジョンとか特にさやんな、できないよ、送ってって公言してるし、はい、そうなんで、ね、だから多分見分けづらいと思うんですよ、その脈ありサインみたいな話だと思うんですけど、そこをね、我々どういうちょっとほんのりと匂わしてるものがあるのかと、はい、それをね出していきたいと思います。それじゃあ早速出していきましょう。はいはい、ジョン、私の場合は、うん、はい、酔うっていう。あ、そうなの。そうなの。楽しさと緊張のあまり、あ、話さなきゃ、あ、飲まなきゃ、あ、なるほど、はぁ、かわいいなお前、もうパニックよ。好きなこと二人なんて酒飲みに行きゃいつもより酔っちゃう、いつもより酔っちゃう、あ、なるほど。その場にいるだけでもちょっといつもより頑張りたいなって思って酔っちゃうところがあるね。なるほどね、うん、気負うからな。そう、そうなのよ。回るんや酒も。回るのよ。はいはい、どうだろう。呼吸が浅いなにそれ、なんやね呼吸が浅いいろいろ必死で考えた結果ね、多分、うん、あの基本的に不器用なんで、うん、ポーカーフェイスじゃないですか。そうね、あんまり出てこないんですよ。わかるよ。なるほどなるほど。同じ可愛い、確かに確かに、言ってても多分聞こえのビブラートはほぼ一緒なんですけど、よう見たらちょっと呼吸浅いと思う。いやー、合ってるよ実際そうよ、うん、そうかもしれない。判別できるこれこいつ呼吸浅いなそっと口元に耳を近づけていただければちょっと早いな呼吸ってなるかもしれない一緒やんあと1個目それやばいよ、いやいやほんまにあと何個も出さないかん中の1個目やばいよそれはいはい、あのめっちゃ笑う。あ、これ結構俺心がけて笑ってるかもしれない。そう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 よ。そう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 。えらえ笑わん。あ、でもまあ笑いの量は増えてると思う、うん、な。別にそんなおもろい話しちゃうけど、なんかめっちゃ笑うみたいな、うん、機嫌損ねたくないもん、ね、あ、うん、やっぱリアクション返してあげなみたいな、うん、あのやっぱあるよな。あと幸せ笑いはあるよやっぱ。ああ、まあ、まあね、あふれるよな。冷静に多分、うん、後日振り返ってみたら、うんうん、いかほども思んないっていうトークでもあ、そうやな、めっちゃニコニコしてるやんっていうのはあるな。まあまあそうです、確かに、うんうん、はいはい、はい、そろ、あの待ち合わせの直前なんですけど、はい、よう口元見たら口すぼめてにやけるの我慢してるいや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 、ほんま分かりづらいな。分かりづらいけど好きなことはうまいってさ、ちょっとにやけ、いや分かるよ。だから例えばもう有名なハチ公前やとしてさ、 あんだけ人おっても、うん、なんかそういうやつだ、そういうやつか、あーってなるから、なんかあーかんかんかんってやって、めっちゃおるやん、なんかこういうのはやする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 な、口すぼめ、いやまあまあまあそれはするかもしれない、なんかこういうのとかするするいや、あくねー口にやけるから、でもキモいから、だからちょっと先に男がついてたら、ちょっと5秒だけ見てみて、確かにな、それやったら多分好き、確かにあの第一声とか俺発声練習するやんかそれぐらいのトーンでいこうかなみたいな、ちょっと手前ぐらいから、 200m 手前ぐらいから心の中ではしてる、うん、マジで一声目これでいこう、これでいこう、おーおおみたいな感じでね、ちょっとこれぐらいでいくぞっていうなんか練習するっていう今日俺いいだけたら飛ぶ絶対開いたないわその発声練習してるお前にははいはい、あの俺のポケット結構あったかいでってザ鬱陶しいわ混乱してんのよあの冬とかに、うん、なんか寒い時とかに、うん、俺のポケットの人出たあったかいんやけどとか言って白子さ5割ましたけど入れてみるみたいな感じで一旦入れさして、あ、外からこう逃げるっていう、うわ
ーちょっと待って俺そこまでできないわあ、マジすごいなこれ実際さ、うん、突っ込んできてくれる子おった？あ、おったおった、いいじゃないのいけたいけた、つけたえ、それつけたおお。はぁ、青春しとんなあ、これぐらいいかんのやいかんねこれだななるほどね、うん、だって付き合う前のさ、うん、女の子の手が触れたらさ、うん、飛ぶ飛ぶなもういよいよ何喋ってるか分からない自分がなるほどね、うん、触れただけで、うん、そりゃそうだろはいはい、じゃあ矢に入れるっていうなんか2個あってそもそもタバコを吸う人ですよっていう状態で付き合うかどうかを判定してほしいっていうところとあーなるほどねあとシンプルに緊張しちゃってるっていうあー、うん、吸っちゃダメだ吸っちゃダメだとかめっちゃ分かる分かるやろ、うんうん十中八九、うん、むっちゃ吸うやんって言われるやんな、うん、あ、デート中にとか、うん、そうこれは居酒屋で喫煙かもとか言ったらすぐ変わるなるほどね裏返しなのよあそんな吸わんのよ普段しかもあなるほどね緊張しててそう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 やな緊張やなやりないんよな愛はそうなんそうなんなあタバコくわえてる時って真顔で入れるから、うん、そうなのよ気緩むかもしれん苦けるかもしれんまたはいおい甘いもん食べたいなぁっていうお前ほんまさえ、これ言わんわ2軒目やで、2軒目言わん言わんマジ2軒目は、うん、まあ行こうかやろ、普通この年だったら、うん、あ、そううんえ、これマジでどういう状態なえどこに誘おうとしてんのえ、なんかその、うん、カフェと、夜空いてるカフェカフェ行くのまたは、その、家いやアイスかわいい使えんのお前だけやと思うな確かになやってるやつ多いっていやマジ、まあ、おるか、うん、こっちが不器用すぎ やと思うけどてか、じゃあ俺らがやったら怖いやん確かになあ、まあ確かにお前は確かになんか薬物の陰謀みたいに見えるななんかそろそろ甘いもん食べたいなってそのトーン出たら怖いよ、それ怖いやん無邪気やなすごいわええわ昼やったらわかんないけどな。残念、うん。はい。はい。どうだろう。さっきのシクロを見てて思ったんですけど、うん、かっこいいこと言うとき声高鳴ってんちゃうかなって。ああ、なるほど。ちょっとキザなこととか、それこそちょっとここにポケットで温かいねんでっていう、こう攻めの一言言うときって、なるほど。ちょっとここポケットあった。確かにその傾向あるかも女友達とかにそういうの言うときはめっちゃ温かいね。ああ、そうなのよ。ちょっとかっこあったね。絶対それ声のトーンあるかもな、うん、ちょっと上がってる気がするかもしれないそれやわうんはいよいしょこれちょっと変わってるかもね写真を懇願するっていうどういうことどういうことちょっと写真1枚だけ撮らせてマジでえ単品で単品でもうなんか、いやいい感じやからちょっと1枚だけ一緒に撮っていいっつってああ、うん、すげえなもう家で見ようっていう不器用やな、それないからうんもうないからうんすっごいそれ俺はだからもうバレないようにバレないように言うから頭おかしい人みたいなねじゃあ全然なんあれちょっと写真撮っていい猫を下ろしてみたいな猫カフェとか言って犯罪やでもう言い方は危ないでこれは俺結構なるほどポイントだわ今ひねり出したらうん独特確かに好きじゃないこの写真とかってあんまデータ取らないもんな取らない入れたくないかもしれない、うん、あまあピンはいらんわピンはそうだろピンはなおさらいらん別にはいはいあの変なスタンプ送るっていうおおあのなんかいじりどころをちょっと作るみたいなあはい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  LINE とかで会話のねちょっと変なやつ送って何やそれみたいな感じの会話をちょっとつく、はいはいはい、一でもこうなんかフックどれか引っかかれば分かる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 なんかこれはあるよな、うん、あるあるある探ったりもしてるあ、うん、これで反応せんかったら感性合わへんかもしれへんなるほどなるほど確かにうんやってんなお前駆け引くねいやいやこれぐらいはやるはいはいどうだろう一旦仕事捨ておいてハセさんずっていう言い方全部ひらがなしな前の1個前からの子の時に、うん
結構お互い合わなかったんですよ、予定が、まあ、忙しくてね。で、だから土日休みとかじゃなかったから、うん、とりあえず会える時に会って俺という存在を打ち込んでいくなと思った。いや間違いない、それは、それは間違いない。もうとにかく仕事捨ておいてめっちゃ言ってたね。いや今日いけんの、今日いけるかもみたいな、うん、ああオッケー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 19時19時っつって、なるほど、ね、行ってで2時間で終わって、うえぇどうしてやばいなるほどね、それあるわ、絶対予定基本開けるよな、開けるな、必死なあ、確かにそのワンチャン逃して次会わへんかも、いや、そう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 、なったらもう終わると思う、ほんまそうやん、その間にな、他の男に取られるかもって思う、せやな、気が気じゃねえもんな、必死やで、ほんまこっちも、はい、おい、あの、要件付きで会いに行くっていう、おー、俺結構、その、なんか分からんけど、関西の子とかとなんかこう好きになること結構多かって、うんうんうん、で、俺その日たまたまちょっと大阪用事あるから、うん、あ、行くで、行けんで、みたいな感じそんな一切ないけど何愛しろ、俺、そういう大阪行くよってあるんやけど空いてるみたいな、嘘つきやよ君には言ってるだけやけどもうあの、いけんでってカッコつけてるところがあるのか、わかる、わかるよ、なる余裕やで、こっちはみたいな顔してないやろそうそうそう、もう全然会えるだよちょっとね、いいざさ、200m 前から発するやんまあまあなんていうのやろこれ、なさい気がすぎるめっちゃおもろいなはい、はい、ジョン、あの、彼女いるっていう噂とか、うん、ジョンはあの子といい感じよねっていう噂をめちゃくちゃ否定するっていう、あーいや分かるわ、それは大声で、大声でいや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 俺付き合ってないって高校生のドラマやいや違う、あ、ほんま違う焦ってよな、焦ってスタッフ触ったのどうすんねん違うよっつ、男がマジで男友達に切れる瞬間確かに確かにじゃあお前それはほんまちゃうからあとでな確かにそうやわ、あれはほんまちゃうでお前後で言っとけよ、裏の裏回してちゃんと伝えとけよ、おらんってちゃんと言っとけよこの年で怒ることはもうないのに、その時だけ怒るからな、その時はやるよな、ちょっと怖いやつ出していいですか、いいよ遠くでも見てんでいや怖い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 大人数の時ドライブデートをずっと思い出してた時にね、トイレ行くじゃないですか、大体男の方が早いから、あの喫煙所おるわって言って、好きな子じゃない時は別にそんな見えへんけど、もう好きな子とのデートの時はもうずっとトイレの方見てね、で、まあその辺パーって見たりもするけど、この辺にチラってぽい人影が視界に入ろうもんなの、いや、味わうなあ、まあまあかわいいな、まあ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 見てはまうけどな、うん、なんか視野に入った瞬間の捉え方えぐない、あ、確かに確かにな、同じ色とかで来たら大体パッと見たらちゃうんかい、あ、確かにな、結構見てはまうな、やっぱり結構見るでな、見てまうな、まあ 100m 先で目あったらちょっと好きかなっていう感じで、 100m 先で入るか見えるか、そんなのこういうのはい、軽く、はい、あの、要件付きで電話するのこれ悪くない、お前後半だけ変えてくんなだからやっぱ 何かとこう言い訳つけないとできへんみたいな、電話とかもなんか今回のあの件やけどさ、まあどうでもいいことやけど、分かるわ、電話してただ声が聞きたいだけやけど、分かる分かる分かる、彼女でもやっちゃうかも、たまに、あー、ね、ただ声が聞きたいだけ、うん、そうなんだよそれいいけどね、要件付きってなんかあのこの間のあれやけどさとかじゃないってことやろ、いや、そうそうそう、え、そういうことなんじゃない、え、その LINE で言ってからってこと、ああ、お本心は声聞きたいだけ、ああ、そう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 、それは理由つけてやる、理由つけて電話するってことってことや、それはそのまま言った方がやん、確実に、あ、その、電話したかったってことやろ、そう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 、それが言うのはずいから要件付きって、普通に電話したかったなんて告白やからな、いや、そうやな、なあ、それはちょっと近いよな、無理やわ、俺は、でも世界で一番自分がかっこいいと思う瞬間さ、あの、もしもし、何、急にどうしたん、あの、声聞きたかったかって言った瞬間、これをこの一言を言えた瞬間、いや、そうやな、
はい、かっこいいって思うよな。そうなってんのやな。はい、行ったりましたと。宿老先輩、お前行ったりました。確かに、あの時は言えたんなるな。絶対なる。多分自分の部屋でやってたら、うん、それ言った瞬間に、うん、リビング行って、うん、お前らに、うん、俺行ったったわ。今日は俺マジ行ったありました。それめっちゃ多いや。その聞きたいわ。はい、はい、ジョン。その子が好きなアーティストを聞き出す。あー、そういうのやるよね。えやるわ。 あたかも知らんかった感じでいかん。最近の子聞き出したんだけど、私すごい好きだった。マジ？わかるわかる。やるよな。ちょっと待って、ごめんごめん、わからんかったわ。そんな白っこいことに使っていくんや。結構白っこいく、うん、したたかだね。カラオケとか行っても、うん、生ギャグ入れて、あ、好きなみたいな。マジ俺も好きやねみたいな。さっき聞いとくんや。そう、そういうのが聞こえてくんのよ、ね、女友達とか。はぁ、え、情報仕入れへんの？そのまずその子どういう。俺もう基本タイマンしかやったことないから。おいおいおい。情報戦やねん。ええわ。現地の殴り合いしてるやん。なんか俺女友達も少ないから、その、うん、側から行くってことがもうできなくて、大学生の時はやってたけど、うん、確かにな。いやけど、まあ男らしいのがかっこいいよ。すげえな。こんな好きでもないのにグリーンとか聞かんほうがええやん。確かにな。清水翔太とか。でもそんなん知ってたら俺も絶対やると思う。あーあー、ほんと。まあな、ドライブの時に大体音楽かけるやん。ああ、確かに確かに。で、1曲だけその子の好きなやつ入れといて、うん、あ、もうこれは聞こないって多分やるわ。いや、そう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 。で、いざ聞いたら結構いいよな。まあな、その子が好きという付加価値がついてるから。あー、確かに。はいはい。心出しか、うん、ういっていう時、男前。いや、分からんねんな、それ。なんか、まあまあ、やっぱ、あ、ええよ、ええよとか、うんとか、ういういっていう時、あるじゃない。もし女友達の時は、ポップに、あ、ういっす、あ、けど、そうかも、ういういって言ってるやつが、好きな子やったら、あ、なるわ。わかる、なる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 わ。若干渋い声になってる気すんねん。なるわ。うんとかも。なってた。な。そこはトーン低めないね。ここは低いんですよ。ここ耳澄ましたもんね。低すぎて多分聞こえ。おばあちゃんには届かん。はい。はい。あの、居酒屋で固くなにコート羽織らせるっていう。なんでこれ一旦聞くわ。あの、だからあれやろ、コートをやっぱり先に席ついて、貸して出てこうコートハンガーかけて帰る時はもう先にバンって取りに行って、そこでコート羽織らせるっていう。なるほどね。自分のじゃなくてね、自分よりも先にもう先に。なるほど。え、羽織らせてあげるとこまでやんねや。やるやるやる。マジ？お前ええやつやな。ええやつとかじゃないけど。オポレルテインよ。いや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 、やらんのこれ。逆に結構踏み込んでるんじゃん。あ、そうなん。やらやら。ちょっとはずいやんな。うるうるうる。はずいこれ。うるうるうる。でも、あの、言い訳するとハンガーから取るとこまで行くよ。マジ？で、渡すと。あ、そういうことか。って言うけど、ここまで行かれへんな。あんまり好きな子のもの触れれんからな。やる前に。結構重度やな。こいつやばいって。あんまり触れちゃいけんから。触れちゃいけんはやばいな。付き合った前と後で二重人格ぐらいちゃうで。もう付き合ったら舐め倒すよ。そうやんな。そこに我慢してたもんが一気に崩れるから。ダムが。ジョンダムが。まあ全然ちゃうな。コートびしょびしょやもん。舐めてんの？やばいって。最悪や。はい、ということで、はい、不器用な僕たちの好きサインでした。いやー、不器用すぎるって。まあな、マジでね、伝わらんやつがちょっと呼吸浅いとかどうやって俺ベテランの警官が、あの、ヤバいやつが見抜くみたいな手法やったら、ほんまに伝わるやつがやっぱ多いよな。まあ、それぐらい出せへんねやろな。いや、まあ出せへんってことやろな。うん、むずいぞ。あれはむずい。わかるかの応酬やったな。まあちょっとでもね、なんか手がかりがあれば、あの参考にしてください。ということで、ありがとうございました。ありがとうございました。